はい、毎度どうも、ひゅうじまるでございます。こんにちは。今回は RPD、エレメンタルアグレッションを使っていこうと思います。銃の感じはこんな感じです。いや、なんだろうね。すごいレトロな感じの機械っていうか、車とかバイクみたいな感じのイメージなのかな。なんか冷蔵庫とかみたいに凍ってるけども、すごいね。でもってカスタムはこちら。命中率、機動性を下げて射程距離、操作性を上げているっていうようなカスタムになってますね。まあ、弾薬はノーマルだから、まあ、100発だし、でも早技が入ってるんで弾薬の切り替えは結構、まあ、ノーマルより早いかな。まあ、拡張バレルとかで射程距離を伸ばしつつの抑えられた機動性をライトストックでちょっと上げつつみたいなんでバランス取ってる感じかな。まあ、操作性が60あるんでね、命中率とバランスが良くて撃ちやすいんじゃないかな、このままでやってもね。まあエレメンタルアグレッションのねカスタムがこれなんで、このままのカスタムでね行ってみたいと思います。では行ってみましょう。今回もチームメイトのピロと一緒に戦っていきます。レッツラゴー。はい、場所はヌークタウン、行ってみようぜということでね、みんな展開していきましたけども、自分はここの階段の手すりの上からちょっとずつずれて、この廃車の横のね、このくぼんでるところ、ここによくね人が来るんで、そこを狙っていこうかなって思うんだけど、なんか右でコソコソしてんな。はい、倒して。いや、全然気づかなかったのか。ん、今人いなかった。撃ちまくって、これでね階段登ってくる人もねやっつけれたりするんでね。もう今下でやられてるね。出たとこでやられてんのか。ん、どういうことだ。とりあえずリロードして、いや、ここのくぼみにはまだ出てこないか、人。よし、じゃあ降りていきますか。ここ今登ってきてるでしょ。はい、倒して。んでもって、もう一度ちょっと一応、登って。あ、撃たれたね。降りて。どこだ？うわ、しまった！クラスターにやられた！もう、クラスターを避けていきましょう。こっちから、もうここから撃ちましょうか。じゃあね、もう人来ると思うんで、まあ、攻めてくる人っていうか中に入ってくる人みたいなんで、まあこうやってね入り口のところに大体固まってるんですよね。はい、倒しまくって、ちょっと余分に撃っちゃったんで、はい、リロード。いや、この青色いいな、結構かっこいいな。 RPD の中で自分の中ではいい色だな。はい、後ろからいただき、で、持って降りて、ん？いないかい？いるだろう？あれ？いないね。おかしいな。出てきてた予定なんだけど。あ、出てきたね。はい、倒して。んで、持って、ん？家の中いるのか？はい、右にハンター、キラードローン掘って、はい、倒しましたね。アベンジャーつきました。はい、壁ごと打って。あそこは打てるね。はい、倒して。ここはいけるか？はい、いけましたね。はい、倒して。容赦なしつきましたよ。んでもってセントリーガンを置いて、まあ向こうがね攻めてくる人だったらセントリーガンこっち側に置いてもいいと思います。でもってラジコンで、おお、ラジコンどこ行く。あー、しまった、ちょっと上向きすぎた。 RUS にやれちゃったね。ただセントリーガンが結構頑張ってくれてる。はい、倒して、倒して、お、こっちか、壁ごと打って、もうね、弾数こそ正義ですよ、本当にね。もう弾数こそ正義、もうそういう銃なんですよ、 LMG って。はい、弾を入れて、でピューリファイヤーで燃やせ燃やせっていう感じでね、やっていきましょう。あれ、いねえな。いや、もったいないな、ピューリファイヤー。はい、燃やして、燃やして、んで持って、上にいるのかな。あ、はいはい、燃やして、もうそろそろ切れるんじゃないかな。はい、切れましたね。はい、戻って、どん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 。あ、しまった。何やられた。あ、AK よ、何やられちゃったやん。まあ、しゃあないね。はい、どんどん行きましょう。ねえ、もう一回ぐらい倒れたぐらいだったらね、もう大丈夫、大丈夫。というか、もう何回かやられてるけど。まあ、行きましょう。でもってまたセントリーガン、今度廃車の後ろに置いておきます。ん？うわっ、しまった。
なんだよこんなプレデターかよ。今回ミサイルにバカ当たってんな。ハイハンターキラードローン発射。んでもってラジコンも出して、さあラジコンがどっち行く、あっち行ったか、先こっち倒して、のラジコンどこ止めてんの。はい倒して、あこっちは倒したけど、あれ US ラジコンで止めてたんだけど誰も倒してくれてなかったのか。まあいいや。はい勝利、50対42 GG。 MVP いただきました、ありがとうございます。いやーなかなかいい感じだったけどな、カスタムが良かったのかな。自分の RPD と同じぐらいよく打てたな、うん、やっぱ LMG は弾数が正義ですな。あいいね、なんかもらったね。はい、レーティングは89、ピロのレーティングは77でした。どうもありがとうございました。いやこの RPD 色合いとかこういう風に見たらかっこいいな。これも今回のバトルパスいいね。はい戦績の方を見ていきましょうの前に、この人だったよね、はい、あーってね、戦績見ていきましょう。28キル5です、3アシスト。ピロが16キル4です、3アシストでした。まあ今回はセントリーガンがね、またね、置けたんでね。結構倒せたんだと思います。はい、今回もチームメイトのピロと一緒に戦っていきましたけども、どうだったでしょうか ?RPD エレメンタルアグレッション。いや、かっこいい銃だな。こうやって見ると、やっぱりね、担いでるとこ見るとね。もともとのデザインがね、多分バイクなんだと思うんですよ。なんでかっていうと、前のね、バイポッドがスタンド、止めるときのスタンドみたいな形してるでしょ。だから多分おそらくバイクだと思うんだけども、なんで凍結しちゃってるんだか。すごいね。いや水色のこういうRPD も結構綺麗でかっこいいな。まあ、これはね今回のバトルパスのね2個目にもらえる銃なんで、まあ、案外とは早くもらえると思うんで、もしよかったらねバトルパスを開放してねゲットしてもらえればいいんですけども、まあ RPD いっぱい持ってるしなっていう人とかね、これはまあ別にっていう方がいらっしゃったらね、このエレメンタルアグレッションのカスタムね、そのまま自分の RPD にね組み込んでもらえれば、もうそのままの性能でねできるんでね、それで楽しんでもらってもいいんで、 RPD 皆さん使ってみてください。ではまた次回を待て。